プロはみんなためがあって、多くのアマチュアの方はためがなくてほどけてくる。なぜこのためが作りづらいかというと、理由は2つあります。1つは、ためを作ってくるとヘッドが振り遅れてくるので、ボールが右に飛んでしまいます。これをためを作らず、シャフトを開放すれば、フェースが閉じてくるので、とりあえず球を捕まえることができます。そして2つ目は、ヘッドスピードを上げるにあたり、ギリギリまでためがある状態からスピードを出すよりも、いきなり開放してしまった方がヘッドスピードが上がるので、球を捕まえたい、ヘッドスピードを上げたい、この2つからダウンスイングでシャフトを体から離してしまいます。ここまでの説明をすると、ヘッドスピードが出るならいいじゃないかと思われるかもしれませんが、ショットの目的は、球を遠くに飛ばして、そしてコントロールをするということです。ヘッドスピードが速くても、インパクトでフリップして当たれば、球は飛びません。なので、そもそもの目的はヘッドスピードを速くすることではなく、ボール初速を上げること。そしてコントロールという観点からも、フェースが空を向いて当たれば右。嫌がって手を返せば左。紙一重のタイミングで左右に曲がり、そしてヘッドスピードを出しても球が飛ばない。これが多くのアマチュアの方に起こっていることだと思います。そして、ための作り方はプレイヤーによって様々です。いろいろなやり方があります。結局行っていることは、鎖骨、このラインとシャフト、この角度が離れないように体を開いてくる。ゴールは同じなのですが、やり方がいろいろあります。これはその人の体のタイプや筋力、やりやすさ、いろんな要素が入ってきますが、方法が様々です。なので、プロがための作り方という話をしたときに、いろんなやり方があるので、混乱することが多いと思います。そして、チャゴル TV でも、ための作り方、いろんな方法を話してます。自分に合った方法を見つけていただきたいという思いですが、ダウンスイングのイメージ、プロが言ってることもいろいろ、コーチが話していることもいろいろ、これもなかなかためを習得しづらい理由になっていると思います。それではための前提の話はこれぐらいにして、鎖骨のラインとシャフトのライン、これを平行に保ってダウンスイングを行う。この意識を持ってください。この時に注意していただきたいのは、あくまで体に対してのシャフトの角度なので、体は回転しているので、体の向きを無視して、シャフトだけの話ではありません。あくまで体に対してです。両手を伸ばして、この状態でダウンスイング、シャフトのこの角度、目で見て覚えてください。そして徐々に手を近づけていって、通常のグリップを作ります。この感覚を身につけてください。そしてもう一点注意していただきたいのは、できるだけシャフトが体から遠い方がいいです。この位置で回るよりも、遠い位置で使った方がヘッドスピードが速くなり、そしてシャフトも離れにくくなります。グリップの位置が自分に近づくと、ヘッドは離れようとします。なのでできるだけ遠く、そしてこの角度のキープ。角度に対して、こういう徐々に手を近づけてくるこの練習。しっかり腰も開いて、そしてためができて、ハンドファーストの準備できています。ここからは全力でヘッドを走らせてもらって構いません。それではこのイメージでやってみます。まず、平行に持つ。鎖骨とシャフトの平行を保ったまま、胸を正面に向ける位置までチェックします。そして、シャフトの角度をキープしたまま手を近づけていきます。ここまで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 来たら、手を返します。角度をキープ。この時しっかり左の股関節を引きます。そして、キープしたまま、近づけてくる。そして手を返す。ための作り方は様々ある。
その中から一つの方法をお話しさせていただきました。これをいくつか紹介していきたいと思います。まず一つ目は、ダウンスイングで体を回すと同時に、グリップエンドを体の遠くに、そして高い位置に押し込む。すると、体を回してもシャフトと鎖骨の角度が変わりません。まずいパターンは、グリップを自分に近づける。いきなり右手を解放する。これが真逆の間違った動きになります。次に、テコパンチ。切り返しで、右の手のひらを開けて、視点を手首ではなく指先に持ってくる。これも鎖骨とシャフトの角度をキープすることができるので、ためを作ることができます。そして次にバックリリース。トップから右腕を海外させる。この回転に合わせて体を回すことで、鎖骨とシャフトの角度をキープすることができます。このメリットはグリップの位置が左側にずれにくいので、グリップが右肩の前にあるまま、鎖骨とシャフトの角度をキープしやすくなります。デメリットとしては、体の開きを失敗したときに、ヘッドスピードは出ますが、フリップを生んでしまいます。クラブが前回りをしてカットに入っている方は、インサイドからヘッドが入ってくる感じが分かりやすいので、バックリリース、これを行っているプロもたくさんいます。そしてもう一つ、トップから手の位置をここに置いておいて、腰を切る。肘から先の力を完全に抜いて、体を回していく。これもクラブが解放されません。腰と肩だけが回っていき、グリップとクラブはトップの位置に置いたままなので、そもそも力が入ってないので解放されません。そして最後に今回のパラレルシャフトドリル。この角度を常に意識する。体を回すとヘッドスピードを上げることができるので、ヘッドスピードを上げつつ、胸とシャフトの角度をキープすることができるので、一番シンプルだと思います。とにかくグリップの位置は体から遠いことが重要です。そのポイントは共通させつつ、先ほどお話したための作り方、ご自身に合うやり方、うまくいくやり方、もしあるようでしたら活かしていただければと思います。まずは試しにやっていただいて、ための作り方、体験してみてください。飛距離アップとスコアアップ、つながってくると思います。